ラオケ大会で得点アップ、上位入賞したい、カラオケボックスの歌唱採点で高い得点を出したい、宴会やパーティーで歌って褒められたい、カラオケ教室の生徒さんへの歌謡指導を楽しく効果的にしたい、毎日規則正しいレッスンで歌って健康に、こんな方に最適なツールが登場しました。 VT12EK カラオケ練習パック演歌歌謡曲編。 VT12EK は歌いながら音程を確認、歌声を調律できる歌唱チューナーと演歌歌謡曲向け練習曲を多数内蔵した、どこでも使える手のひらサイズのカラオケ練習機です。練習に役立つガイドブックも付属。実際にステージで歌っているような感覚で気持ちよくレッスンできます。 VT12EK カラオケ練習パックは実力のある歌手誕生への力強い味方となるでしょう。練習の準備、まず VT12EK に電池を装着しましょう。本体背面の蓋を外し、電池の向きに注意して単三電池2本を VT12EK の背面に装着します。別売りの AC アダプターを本体に接続して家庭用のコンセントで使用することもできます。付属のドレミシートをピッチインジケーターに貼ることでドレミの表示で音名を確認することができます。電源を入れる前にボリュームダイヤルを最小にしておきましょう。パワーボタンを押し続けると電源が入ります。電源が入ってランプがついたら指を離しましょう。付属のヘッドホンを接続します。アウトプットフォーンズ端子にヘッドホンのジャックを接続します。また VT12EK のスタンドを使って机やテーブルの上に立てて使用することもできます。この時本体から1メートル程度離れて歌うと良いでしょう。レッスン1、基準音を鳴らしながら発声してみましょう。本体の発音ボタンを押すと基準音を再生することができます。基準音が鳴り、音名 LED が光ります。シャープやフラットボタンで音程の変更ができます。歌いやすい基準音に調整しておきましょう。再生音量は本体右側のボリュームダイヤルで調整します。もう一度発音ボタンを押すと基準音は止まります。それでは基準音を聞いてから声を出してみましょう。声を出すと本体内蔵のマイクを通じて音程が検出され、発生した音名の LED が点灯します。基準音の音程から遠くなると別のランプが光ります。また表示の中央にあるシャープやフラットの LED ランプでも音程のズレを確認できます。音程が低いときはフラットのランプ、音程が高いときはシャープのランプ、音程が正確に合っているときは両方のランプが点灯します。声を出しても反応しない場合は本体左側にあるマイクボリュームのスイッチを調節してください。発声しながら同時に目で音程を確認できるので自分の発声を素早く修正することができます。レッスン2、ウォーミングアップしましょう。正確な音程を発声できるようになったら毎日のレッスンを始める前にウォーミングアップをしましょう。ボーカルトレーナー VT12EK にはウォーミングアップをするための曲が装備されています。練習ガイドブックの目次で収録されているウォーミングアップ用の曲を確認できます。ウォーミングアップをするための曲を呼び出すにはまずウォームアップボタンを押して点灯させます。ボタンの上にトラック番号が表示されます。トラックとは曲を入れておく器のことで、一つのトラックに一つの曲が入っています。
練習ガイドブックを参考にして左右の三角ボタンで再生するトラックを変更して選びましょう。再生停止ボタンを押すと選択したトラックの曲が始まりますので、声を出して正しい音程で歌えるように練習しながら体を温めましょう。もう一度再生停止ボタンを押すと曲の再生が停止します。レッスン3、練習曲に合わせてエクササイズ。次に歌の練習をしてみましょう。 VT12EK は内蔵しているレッスン曲を伴奏にして何度でも繰り返し歌うことができます。エクササイズ、つまり練習をするための曲を呼び出すには、まずエクササイズボタンを押して点灯させます。練習ガイドブックを参考にして左右の三角ボタンで再生するトラックを変更して選びましょう。再生停止ボタンを押すと選択したトラックの曲が始まりますので、声を出してガイドブックを参考に練習しましょう。シドミレソソラドレミソララソミレドラドドソソラドレミソラファファソラシドミレもう一度再生停止ボタンを押すと曲の再生が停止します。曲を再生しながら自分の歌声を録音する機能も搭載しています。録音するために録音ボタンを押す操作は必要ありません。再生ボタンを押したと同時に自動的に録音が開始されますので、再生中はいつでも歌が録音されています。歌い終わった後にレビューボタンを押すことで先ほど歌った歌を聞き返すことができます。ソソラドレミソラ、もちろん再生中の音程を LED ランプで確認することができます。歌った歌をすぐに聞き返し、目と耳で確認。これらを反復することが上達への近道となることでしょう。お気に入りの曲を録音しておこう。さらにボーカルトレーナー VT12EK にはお気に入りの曲をオーディオプレイヤーやラジカセなどで再生し、曲を本体に録音しておく機能も搭載しています。本体に録音しておくことで VT12EK を持ち出していつでもどこでも再生して練習することができます。取り込み録音、オーディオプレイヤーやラジカセなどの外部オーディオ機器から好きな曲を VT12EK に取り込み録音する方法を解説します。接続方法、スピーカーから音を出したくない場合はヘッドフォンを接続しておきます。アウトプットフォーンズ端子にヘッドフォンのジャックを接続します。曲を再生する外部オーディオ機器の音声出力端子と VT12EK のレックイン端子をケーブルで接続します。接続するケーブルは
通常のものと抵抗入りのものが市販されています。再生側の機器の端子がラインアウトなどの場合は通常のものを使用し、端子がフォンズなどのヘッドフォン端子の場合は抵抗入りのケーブルを使用することを推奨いたします。ケーブルを接続すると VT12EK の表示が REC と U01 の点滅に変わります。再生音の確認と音量調節をしましょう。まず外部オーディオ機器の曲を再生します。 VT12EK の内蔵スピーカーまたはヘッドホンで再生音が聞こえることを確認します。また外部オーディオ機器側のボリュームを上げ下げできる場合は音量を調節しましょう。確認が終わったら外部オーディオ機器の曲を停止し、曲の頭出しをしておきましょう。録音するトラックを選びましょう。 VT12EK 本体には最大10曲までお気に入りの曲を保存することができます。ディスプレイに点滅しているこの U01 は1トラック目に録音するという意味です。左右にある上下の三角ボタンでこれから録音したいトラックの番号を選びます。 VT12EK の再生停止ボタンを押すと取り込み録音が始まります。すぐに外部オーディオ機器の曲を再生します。お気に入りの曲が聞こえ、取り込み録音中は画面に REC と表示され、上のランプが回転するように点灯します。曲が完全に終了したら再生停止ボタンを押し、続けて再生していた外部オーディオ機器も停止します。正しく録音されているか確認しましょう。レビューボタンを押すと録音された曲の再生が始まります。正しく再生された場合は正しく取り込まれていますので、 VT12EK のレックイン端子につないだケーブルを抜きます。お気に入りの曲で練習しましょう。録音されたお気に入りの曲を呼び出し、それを伴奏にして歌ってみましょう。ウォームアップボタンまたはエクササイズボタンを何度か押すと表示が U から始まる表示になります。左右の三角ボタンを押すとトラック番号を上下させることができますので、お気に入り曲のトラック番号を選択します。再生停止ボタンを押すとヘッドフォンまたは内蔵のスピーカーから音が鳴り始めます。電源の切り方。曲の再生中は電源を切ることはできませんので、曲を再生している場合はまず再生停止ボタンを押して曲の再生を停止しておきます。 VT12EK の電源を切るにはパワーボタンを押し続けると電源が切れます。電源が切れてランプが消えたら指を離しましょう。歌を目で見て耳で聞いて録音して反復練習。ボーカルトレーナー VT12EK はあなたの歌の練習を支援する最高のパートナーとなること間違いなしです。こんにちは、作曲家の山田裕介です。今日は皆さんにローランドカラオケ練習パック演歌歌謡曲編をご紹介したいと思います。はい、早速これですね。特に今回この
ローランドカラオケ練習パックの中には皆さんがお好きな演歌とかそれから歌謡曲にとっても、センスに合った、練習曲がたくさん内蔵されております。特に前奏から素晴らしい、雰囲気が始まって、でまたエンディングでバッチリ決まると、気分よくですねいろんな、作品で練習することができて、知らぬ間に、歌がとっても上手になるという、ドリームマシンです。それからこのローランドカラオケ練習パックの中には課題曲を3曲ご用意しました。もうこれは演歌とか歌謡曲とかポップスとかそういった形で実際に皆さんが練習の成果を試していただける、そういった楽曲です。しかもこの楽曲はすでにジョイサウンド、ウガ、そういった通信カラオケにも配信されております。皆さんぜひこのローランドカラオケ練習パックを使ってどんどん歌が上手くなっていただきたいと思います。頑張ってください。